被災地の一つ、広島市佐伯区の高知公民館で開かれた追悼式には、遺族や地域の住民らおよそ100人が参加しました。26年前の集中豪雨による土砂災害では、県内全域で32人が犠牲となりました。10人が亡くなった高知地区では、毎年追悼式を行い、犠牲者へ祈りを捧げています。このような災害が二度と起きてほしくはないけど、災害がなくなることはないから、災害が少なくなることを願います。この地区では6月29日を高知防災の日としており、災害の教訓を次の世代に継承していきます。